ショテレフォンショッキングの文字でですね、ネットショッキングっていう連載も、かれこれも3年ぐらいやってます。で、本も書いてまして、計11冊なんですけど、Web 2.0 っていうタイトルがついた本の中で、おそらく日本初だし、一番多分売れたと思いますけども、計11冊を書いてまして、今日は会場にもいらっしゃってますけど、彼、藤木さんとですね、最初のビジネスブログブックというですね、ブログを企業が使ったらどうするか、まあ、今日のテーマは Twitter をですけど、当時はブログを使ったらどうだっていうようなですね、本も書いたりもしています。あと、ちょっと早すぎたのが Apple と Google という本で、今出したらもっと売れるんじゃないかなっていうふうに思います。このようにですね、まあ、ソーシャルメディアというよりも、全体的にメディアをうまく活用しながら、自分たちがやっているとアピールしてきた会社をやっているんですけども、まあ、今日はですね、SMO と SMM、まず第一番として、ソーシャルメディアの最適化と、それからソーシャルメディアを使ったマーケティングということを、新しい潮流を話したい。で、これですね、何がどう今までの広告と違うだろうということなんですけど、まず一番大きいところですね、この先ほど出ていた挨拶とかですね、そういった購買行動の変化っていうのを、マーケティングファネルといって、上路ですよね、上路ですね、ファネルです。つまり、広告とは広報で、いくら消費者にアピールをしても、結局、コンシューマーになってくる、つまり物を買ってくれるっていう中はですね、実は広い窓口から狭い道を通っていろんな人が脱落してですね、最終的に自分の商品を買ってくれることが少なくて、かつそのファネルって外から見えないんで何が起きてるかって本当に分からなかったわけです。で、それがソーシャルメディアっていうものが存在し始めて、ようやくですね、なんとなくどういうような口コミが発生して、どういうような、精神構造になってマインドシェアになって物を買ってるかっていうのは少しずつ見えるんです。ただし今までの手法ではですね、ごめんなさい、今までの手法ではですね、その中には入らなかったんですね。なので我々が提案するソーシャルメディアマーケティングっていうのは、あの上路の中に一緒に入りましょうと。で、そのためのですね、道先案内をいたしますというような提案をします。